どうも、ともやテニスチャンネルのともやんです。UJ です。はい、ぷかぷかと。はい、はい、今回は平行陣ですね。ダブルスの平行陣のスリーポイントっていうのを皆さんにお伝えしていきたいと思います。はい。で、まずワンポイント目は、後衛の立ち位置ですね。はい。で、ツーポイント目は前衛さんの立ち位置。で、スリーポイント目は、平行陣の方がどういうボールの配球をしたらいいかということを皆さんにお伝えしていきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。じゃあまずワンポイント目やっていきたいと思います。後衛さんですね。僕が最初は後衛に入ります。MJ が前衛に入りますね。もう最初から作るとなると、ポジションはこういう形になります。で、コート全体に対してかなり僕と MJ、真ん中に寄ってるんじゃないかなと思います。これなぜかというと、センタースよりという名前があるぐらいですから、センターっていうのはセンターベルトがあってネットが低い。プラス、コートが長いんですよ。ボール打たれてる。ですので、相手からすると、とても安心なゾーンになってくるので、ここを抜かれてしまうと、相手は逆にポイント取ってますね。はい。ですので、ここ抜かれないように、2人でケアできるように、よろしくお願いします。はい。で、立ち位置としては、センターラインとシングルスラインの半分の場所でここなんですが、ここよりは一歩真ん中に寄るぐらい、後衛さんは入っていってください。じゃあセンター寄りになります。センターケアになります。で、ここでプラス体の向きを、今これ正面向いちゃってますが、クロスにボールを打つんで、クロス方向に体を向けてもらえると、なおさらセンターとクロス、どっちもボール取りやすくなってきます。はい。で、横向いちゃうとクロスに来た時がちょっと厄介なんですね。クロスに来たボールっていうのはどんどん逃げてしまうんで、前向いてると横に動いちゃうんで遠くなるんですよ。遠くなる。だから取れないっていう可能性がすごく高くなってくるんで、斜め向いといてもらえるとクロスのボールを角度つく前に処理できたりするんで、届く可能性がものすごく高くなります。ですので体の向き、まあ、ポジションも大事なんですが、体の向きもしっかり気をつけながら平行陣の後衛さん、ちょっとポジション取ってみてください。で、こんなにクロス空いてるけど大丈夫ってなるんですが、これは正直で作戦です。クロスを開けることによって相手からすると、あ、クロス空いてるって言って打たすんですね。クロスに来たらこっちとしてはストレートに打ったりとかドロップボレー打ったりとか、いろんな角度にボール打ちやすくなってくるんで、むしろこっちに打ってほしいんですよ。こっち側、外側ですね。ね、僕で言うとフォアボレーの方ですね。アドサイドだったらバックボレーになるんですが、外側だと角度がつきやすいからエース取りに行きやすくなってくるんで、相手ここに打ってきたらラッキーと思ってください。で、プラスここはネットが少しだけ高くてコートも短くなってるんで、ミスしやすくなってきます。だからミスを誘うっていう意味もあってここを開けてるので、こっちをこうやって狭くしてしまうと簡単に入るセンターばっかり打たれてしまって、こっちもミスばっか増えてしまうんで、あんまりね、外側寄らずにセンター寄りでちょっと勇気持ってこのポジション取って練習してみてください。結構多いんでね、後衛さん外側立ってしまうっていう方で、ここは守るんではなくて開ける、相手の打つのを誘ってください。ミスを誘うような形で立ってもらったらいいかなと思いますので、一歩コートの真ん中に寄る勇気を持って練習してみてください。はい、じゃあ平行陣の2ポイント目になります。MJ が今後衛入ってます。僕が、前衛に入ってるんですが、 MJ はさっき言ったワンポイント目で言ってた、ちょっとセンター寄りのポジション取ってます。で、前衛さんなんですが、これも同じように一歩真ん中詰めてしまう、寄ってしまうとさすがにサイドが空いてしまうんで、前衛さんはセンターラインとシングルスライン半分に割ったところ立てるようにしておいてください。ここは半分でいいですからね。なぜかというと MJ がクロスに打ったらここの方正面になるんで、クロスの方とで後衛さんと正面になるんで、ストレートがやっぱり増えてくるので、ちょっとだけは後衛さんよりはちょっとだけ外側に立ってもらって結構なかといっても、ダブルスラインとセンターラインの半分だともう一歩こっちになっちゃうんで、これはセンターがものすごく空いてしまって MJ の負担増えてしまうんで、シングルスラインとセンターラインの真ん中ですからね、ここに立てるようにしておいてください。で、前後の差なんですが、ちょっとカメラで見やすいと思いますが、僕と MJ 今横並んでおります。横並んでおります。横並んでるとものすごくセンターが空いて見えるんですね。センターが空いて見える。
これ前に来ると横並んでるでしょ。こうなるとセンター抜かれる可能性むちゃくちゃ多いです。ですので MJ よりだから光栄さんよりは一歩前に入った形で前衛取ってもらったらいいかなと思います。これ最初から前衛だからって言って結構この辺まで行っちゃう方多いんですけど、これは MJ が打った時にもう相手からすると、あ、前衛ものすごく前にいるなって見えてしまってるんで簡単にロブ抜かれてしまいます。ですので MJ が打つ時には前衛さん後ろに立っておいて、相手に、あ、二人ともロブ待ってるんだなっていうのを見せておいてください。 OK ですか。で MJ が打ったボールに対して、あ、相手の体勢崩れたとか見えたらちょっと一歩前に入って決めのぼれしに行ったりとかするんで、最初から前詰めない、なんか前衛さんってもうネットに張り付いてるみたいなイメージありますけど、そうすると上がガラ空きになってしまうんで、しっかりポジションを最初はロブケアっていうのを見せて練習してください。 OK ですか。これぐらいの感覚です。まあこれはね、あの身長にもよるんですが、僕の MJ180 以上はあるんで、結構正直試合の時はもっと前行くよね。僕たちあの背が高い分上が取りやすくなってきてロブも打ちにくいと思うんで前詰めるんですが、ちょっとロブ取るのに自信がないなっていう方はちょっとポジションを下げて平行陣の形作ってもらっても結構なので、ただずっとこの形を取ってしまうと足元ばっかり狙われてしまったりとかするので、やっぱりボールの配球によっては前に詰めたりとかして相手にプレッシャーをかけて練習してもらったらいいかなと思います。正直ダブルスはあの前衛さんがかなりキーポイントになってくるんで、前衛さんずっとここでボケーとしてるとプレッシャーなくやられてしまうんで、 MJ の負担が増えてしまうんで、どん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 前に詰めて戻ってとか言ってプレッシャーを相手にかけて練習してもらえたらいいかなと思います。ポジションちょっと、お互いね平行陣、後衛前衛と気をつけて練習してみてください。はい、じゃあ平行陣の最後3ポイント目になります。配球になるんですが、後衛さんですね。僕今後衛入っております。MJ は眼光陣のじゃ後衛としましょう。ここの後衛さんね、端っこですね。コートの端っこにボレーをしてしまうと、結構、まあ、MJ だったら今、フォアですね。フォアに入ってしまうと、ストレートとかセンターとか、上手い人だったら、スピンのかかったショートクロスっていう3箇所、うまいこと使ってくることが多くなってきます。ですので、あんまり、こうやってね、外側を狙うっていうことはしない方がいいかなと思います。まあ、外側って距離長いんで、ちょっと安心感はあるんですが、外側狙うんだったら、ここですね。ちょっと相手走らせて、この辺とか打った方がまだマシです。深い外側に打ってしまうと、球出ししてる感覚で、パーン、パーン、パーンと打たれてしまうんで、そこはちょっと狙わない方がいいかなと思います。ですので、狙う場所としては、MJ のバック、まあ、センター気味ですね。センター気味。この辺。この辺をしっかり狙ってプレーをしてもらえれば、やっぱり角度つけにくくなってくるんで、今の MJ バックハンドで、外側打ってきましたが、あんなボール来たらもうネットより高いですから、あのボールをストレートとか決めに行ってもらったら結構なんで、狙うところをこっちではなく外側ではなく外側、あ、こっちにしてではなく外の中をしっかり狙って練習してもらったらいいかなと思います。これもコツがありまして、センターに来た場合はセンター狙いやすいと思います。こっちのサイドだったらバックボレーだったらセンター気味が狙いやすくなってきますし、 MJ がもしね僕のフォアの方にボール打ってきた場合はストレートにボレー決めに行くか、ちょっとこっち打ってここをちょっと落として、まあ、ドロップ気味のボレーをしてもらえれば相手を揺さぶったりとかエースを簡単に取れたりとかするので、最初からコートの外側ばっかりを狙うっていうのはちょっとやめた方がいいかなと思います。 NG ポイントかなと思いますので、どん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 センター、まあでも一応前衛さんがいるので、向こうも前衛さんを避けるような形でセンターにボレーしてもらった方がいいので、それはちょっと気をつけて練習してください。結構ね、外側本当に打つ方多いんで、外側打ってるからどんどんエース抜かれると思ってください。ですのでセンターをちょっと意識しながら、だから練習とかいいかもしれませんね。ここのポジションを取って2人で
ここでセンターばっかり狙って練習をするっていうラリーをしてもらってもいいかもしれませんので、どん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 外の真ん中狙ってロブとか来た時にスマッシュバーンと決めてもらったらいいかなと思いますので、はい、ぜひちょっと配球もね気をつけて皆さん練習してみてください。